はい、今から紹介するお話は、2次元の流れの計算例なんですけれども、この本を使います。Excel で学ぶ理工系シミュレーション入門っていう本の中にダムのモデルっていうものが書いてありまして、それをそのまま使わせていただきたいと思います。今ね、こんな状況を考えています。ここにダムがある。ダムって水をためるものですよね。こちら側に水が溜まってると。でこちら側にちょろちょろっと水が出ているみたいなイメージだと思います。そして、ダムの下地盤があるわけですけれど、地下何メーターかと左右に岩盤があって、ここはもう水が流れませんみたいな状況を考えています。この真ん中に広い透水層があると。水が溜まっているこっちの方が水位が高くて、こっちの方が水位が低い。ということは、このダムを迂回するような形でこの透水層を通って水が徐々にこちら側に流れていくだろうと考えられますね。これは、2次元の流れになっていますよね。1次元の流れだったら、一直線にただ流れるだけだったんですけど、これはなんかちょっと複雑な流れができそうだなって思いますよね。これね、計算できるんですよ。Excel でですか？Excel で学ぶですからね計算の要点はですね、さっきの話を使うわけですけれど、ある点の圧力を求めたかったら、その周囲の点の圧力を平均すればいいと。どうするかというとですね、この2次元のこの状況をたくさんのセル、正方形のセルが並んだものみたいなものを作るんですね。そうしておいて、例えばこの点はこの4つの平均だっていう式を打っていくわけです。気をつけなきゃいけないのは境界にあるところ。こっちは流れるけれどこちら側は流れない。この部分の圧力差は数字で決める必要がありますね。ここにダムがあって、オレンジで囲んであるところがこの計算領域の境界になっています。こちら側が高い水位、そしてこの辺りが低い水位っていうことで圧力が設定されてて、この周囲は水が流れないっていう条件が与えられている。この真ん中あたりの白い部分は真ん中が周囲の平均になりますよっていう式がみんな書かれています。式が計算された結果が見えているので、数字が並んでいるのが見えていると思いますけどね。圧力が等しい箇所を線で結んでいくと、ざっくりとこんな図が描ける。こちら側から水が沈んでいってダムを迂回する形で下流に向かって流れているっていうのが表されているんですね。縦横で見てるじゃないですか、はい、四隅っていうのは、例えばここまさに境界に接しているところのセルですけれど、自由に移動できる状況じゃないのでちょっと特殊ですよね。ここのセルを拡大するとこういうふうになってて、横田君の質問はここだと思うけど、この部分とここの部分はもう流れないっていう条件になってるんで、この矢印とこの矢印でしか考えることができないですね。もしここを通ってこちら側に入ったものはこちら側を通って出るしかないという。今四角で考えてますけど、六角形とか七角形とか八角形みたいな考えることってできるんですか？できると思いますね。ってことは、丸でもできる？可能でしょうね。めちゃくちゃ計算めんどくさそうですけどちなみにその丸っていうものはどうやって組み合わせるんです？つまり四角っていうのは隙間なく並べることができるから四角なわけですけど、丸っていうものは何ていうのかな、隙間ができちゃう。隙間ができちゃいますよね。だから丸の形を作ったら丸じゃない形も作んなきゃいけなくない？隙間が埋まらんとダメですもんね。埋まらなくてもいいんじゃないかって考えることもできますね。それただの土みたいなるほど。それが実は土をよく表すモデルなんじゃないかって。そのいびつな形が感激というか。おまず Excel を立ち上げて、境界のところに色でもつけていってもらって、でダムのところは V って書いてあると思うんだけど、これはねそのままもう直接 V って入力してもらったらいい。
ダム下流側の水面、第一種境界条件は 0.02 って書いてあるのは 0.02 って打ちます。ダム上流側の水面、第一種境界条件 1.0。ここも 1.0 ももう固定なので数字を入れます。計算式を入力していくときに、Excel がね、勝手に計算を進めないように、計算を手動に変換しとくといいと思う。オプションの数式のところにね、計算方法の設定っていうのがあるんですけど、この手動、反復計算を行うにチェック入れとこうかな。で、計算するときは、数式っていうタブのところに、再計算実行っていうのが、これを押したら Excel が計算します。この白いところは、例えばここを選んでもらったらイコール、こことこことこことここ N10 を足して4で割る。間違えました。今多分数字が何もないから0って出たんですけど、この白いところはみんなこいつをコピペすればいいから、こういうふうに貼り付けるみたいな。境界のセルに境界条件を入力していくんだけど、例えばここに、今の数式をコピーすると、ここが4つの隅の平均になってるけど、もう境界だから上側が使えないんですよね。そうなるとこのね、L1 のところを L の3にします。この上側のデータを使うのをやめて、下側のデータを2回使ってることになるよね。上と下は同じ値になるようになるので、この境界を通り越して上下には流れない。上下の、同水勾配をなくしてるんです。ここら辺の境界は、その左側のセルが使えないから、左側のセルのところだったのをこの右のセルに置き換えます。これで再計算をしてみたら、ちょっとこいつのグラフ書いてみますか。等高線。軸の組織設定。もうちょい細かくやってみる。この数式のオプションの画面で反復計算を行うのところの最大反復回数を1000にして変化の最大値のところをね、もう一桁小さくしたわ。もうこれ以上計算を回しても数字が変化しないくらい落ち着いた状況だと思います。Y 方向に回転のところをマイナス90度にして X 方向に回転を0度にするとうまいこといきました。